どうもこんばんは、青木かのんさんの彼氏の渡るです。今日はですね、僕らが付き合って1ヶ月経ちました。記念日が29日なんですね。その29日肉の日にちなんで、今日は、ジョジョ園弁当と普通のコンビニのお弁当2つ買ってきました。中堅 YouTuber として活躍されてる、まあ、青木かのんさん、さぞかしですねいいお肉をたくさん食べてると思うんですね。そんな舌が肥えてる青木かのんさんに対して、ちょっと彼氏の僕からドッキリをしてみたいと思います。では早速ちょっとジョジョ編弁当と、コンビニのお弁当2つちょっと入れ替えてみたいと思います。やっぱりこのジョジョ編弁当はやっぱオーラが普通のコンビニのお弁当とわけが違いますね。こう銀のゴムで止まってるっていうのがまた高級感がある。いきます。オープン。まだ中身じゃなかった。パカ。おお、なんか重厚感のあるお肉。こちらが、コンビニのカルビ弁当になります。すごいね、もうなんか厚みが違う。やっぱりコンビニのお弁当、ジョジョ園のこのお弁当にお肉乗せていきます。いや、これ気づきそうだけどな。さすがに気づくでしょ。あ、お疲れ。何すんだっけ。いや、今日記念日で俺が企画考える。まあ、そう。カメラ回ったやつ。え？カメラ回ったやつ。回してる。今日はね、普段頑張ってるカノンに対してですね、かつ、記念日っていうところで、うん、こちらを持ってきました。なになに？ジョジョ園。え、ジョジョ園じゃん。やば。大好き。めっちゃ好き。うん、やば。肉っつったら結構ジョジョ園行くもんね。そりゃだってジョジョ園よく行きますよ。さすがです。打ち合わせとかプライベートとか友達とか結構行くよ。でもジョジョ弁当そんな食べたことない。なんかお祝い事みたいな。うち一番好きなのあれ、なんかカルビとかハラミ系、その甘い系のお肉がめっちゃ好き。やっぱそこら辺王道で。うん、今日はカルビ弁当。やばいっすよ。え、カルビ。うん、カルビ。やば、ちょっと頑張った。渡るの先に、なんか僕が食べるっていうよりかはみんな多分カノンが食べるとこを見たいと思ってるので。何それ。いや多分絵面的に。だって一緒にお祝いするんだから。一緒に、まあ、一緒にお祝いするんだけど、まあ、後々最初は開けてわーって喜んでもらって。喜ばないかもしれないよ。舌肥えてますからね。確かにね、慣れてますから。でも弁当初めてだもんね。やばっ。カルビのいい匂いだね。やばっ。おー、プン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 。いいの、本当に食べて。やばー、めんざまなー。そこじゃあ、いただきます。疲れを取ってください、お肉で。はい、元気になって。こっちもあるんですけど、無視してるんですけど、付け合わせ、うん、お肉行かしてくださいや。このご飯も美味しいんだよね。このタレが染み込んで。ああ、そうだ。めっちゃうまい。ジョジョ園いっぱい行ってるもんね。もちろん。中のソースを食べてもいいんやん。何買ったの。普通のコンビニの弁当。なんでやねん。なんか買い方分かんなかったからさ、お店の人に電話して、直接来てくれて大丈夫ですよって言われたから今日直接行って。マジか。これ何弁当。これ普通のカルビ弁当。あ、でもなんか美味しそう。いただきます。美味しい。うん、とろとろ。前これがコンビニのクオリティだもんね。今だってさ、コンビニってさ、なんかセブンとかめっちゃうまくない、うん、これどこの弁当。これローソン。うん、ローソンのおにぎりとか一番好きだもん。ジョジョ園のさ、うん、肉もいいけどさ、ちょっとさ、どんな味するか味見してみたい。食いたい。うん、あれ、うちも食べる。せっかくだから。
もうじゃあもらおうかな。うん、じゃあ交換する。今このタレかかってる。はい。あ、一番美味しいとこ取りやがった。じゃあ、こっちも。はい。黒。でもコンビニ肉でも美味しそう。うん、でも肉厚だよ、このコンビニ。こっちなんかジョイのあれにちょっと。いただきます。普通に美味しいんだよ。うん、うまい。でもなんかうち的に なんていうのかな、そのお肉、肉を食ってるみたいなさ、なんかそれやっぱなんか値段がさ、いや物語ってるっていうか、ジョジョ園の方が美味しい、それは美味しいわ、仕方ない、そこは。うん、しょうがない、うん、でも1ヶ月さ、うちらさ何した？毎週居酒屋行ってなんか食べてるだけじゃね。それしかしてないかも。ディズニーランドぐらい行きたいですよ。こないだ調べたら、うん、今度今あれでハロウィンじゃん。うん、なんか12月の、うん、ちょっと待って、あ、どうぞ。なんかどんなとさ動画とか出したいとかってある？撮っていきたい動画とか。なんか楽しいやつがいいね。ドッキリ動画、モニタリング、うん、みんな絶対やるよ。うん、そうだよ。みんながやってることの路線に行かないのがうちらですからね。さっきのあれなんだよね、食べ歩き企画撮ってきたんだよ、プチカムシさんと。いや、それでジョジョ園ってめっちゃ贅沢だね。やばいね。うん、だって一緒に今日動画撮った人は体重100キロ超えの2人だよ。体重何キロ？あれ？今54ぐらい。結構重くない？普通に言うかい。この何キロ？俺68とか7ぐらい。あ、すごいね、包み隠さず。別にあんまりもうだって失うもんないもん。散々街中で、まあ、女性系 YouTuber だって言われてんだよ。自分のさ付き合ってる人が言われてさ、どうですか？女性系 YouTuber やめてください。でもすぐなんかいろんな人の意見に対して全部耳傾けすら持たないと思うよ。美味しい？うん、めっちゃうまい。本当に？うん、動画で食べれるのがなんかやっぱ YouTuber やっててよかったなと思う。ジョジョ園いっぱい行って舌肥えてるもんね。そりゃ当たり前でしょ、中堅 YouTuber ですから。なんか気づかない？ん？何が？え？何が？気づかない。まあ今日は確かに記念日の動画っていうことで、俺企画でいろいろこうやらせてもらってるんだけど、うん、うん、なんか気づかない？化粧してる？いや、してない、してない、化粧はしません。え？結構ね、今までその会話してきた中にヒントがあるわ。え？コロッケ？違う違う違う。え、わかんないわかんない。いっぱい食べてるとか。あ、いっぱいいっぱい食べてますよ、もちろん。ジョジョ園マスターですから。うん、わかんないよ。なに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 、怖い怖い。ヒントは、うん、まあ、1個しか買ってない。ない。だってよ、日本全然わかんないけど。うん、まあどっちもそうだね。1個しか買ってないね。怖い怖い怖い。待ってよ。怖い怖い怖い。なになになに。油の乗り方とか、めっちゃひどい。なんで自分だけジョジョ園弁当食べてんの？普通にうまかったんだけど、めっちゃうまかったんだけど、普通にこのこれコンビニお肉ってことでしょ？そうだよ。値段とかいる？うん、まあ大体こっちが3000円くらい。うわー、高っ。で、こっちが39%。バカ字高いわ。うん、どうですか？うん、やっぱりこっちの美味しいよ。開き直りが早いわ。うん、美味しいわ。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ありがとう。一応サプライズっていうことで、2段階に分けてサプライズしました。もう多分一生忘れないですね。そう、次はちゃんと買います。ありがとうございます。もしこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします。 Twitter、Instagram、 あと TikTok もやってますので、そちらも、画面の下からフォローお願いします。また次の動画でお会いしましょう。